Festival literature sveta Fabula. Ti je ni bila umorjena neka babica? Nekdo je razkosal. Pred 2 tedni so v smetih parka odkrili nekaj, kar je izgledalo kot del ženskega telesa. Lahko končaš s takim, ki mu ne bi dala niti ledvice in si misliš, ugonobil me je, konec je z mano. Tudi take imaš, ja, je prekimavala Jošikavova, da se vprašaš, s kom imam tega otroka. Kdaj je kaj spil in v napadu jeze udaril mamo, mojo sestro in mene. Zato smo se tega majhnega očeta vse tribali iz nas srca. Darovanje ledvice. Ti bi jo svojemu tudi dala, a ne? Ne bi.はい、それではよろしくお願いします。お願いします。今日は川上さんがお書きになった夏物語、それから川上さんの執筆活動、それから川上さんの生活についていろいろお話を伺わせていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、川上さん、夏物語の中でいろいろとこう体、乳房ですとか、それから男の人ですと精子、女の人だったら子宮と、そういうものについて夏物語の中でお書きになっていますけれども、川上先生、体って何でしょう？それから女の人にとって、私たち女の人にとっての体っていうのと男の人たちにとっての体っていうのは同じなんでしょうかね？違うんでしょうかね？何かね、今ジェンダーっていうものももちろんなんですけど、性っていうものをどこで誰が決めるのかっていう問題がすごく共有されてきましたよね。なので、女性の体、男性の体っていう時にも、すごくやっぱりその背景ですとか、それを誰が言っているのかとか、誰が認めるのかとか、っていうことも含めて、体っていうものが今後語られていくことが多くなってくると思うんです。それは、これまで多分、長く、いろんな人たちが持ってこなかった視点であり、視点だと思うんですね。でも、やっぱり女性の体っていうものは、あってですね、その男性の体っていうものも、一応あって、で、その時に、違いっていうのはもちろんいろんな指摘ができると思うんですけど、やっぱり私は、体っていうのは、大前提として、やっぱりいつか、相談もせずにこの世界に登場させられて、生きて、怪我もすれば、病気にもなって、そして、いつか埋められるか焼かれるかして、消滅するものを生きてるっていうことは、みんな体を持っている人にとっては同じ、なんていうのかな、条件を持っていますよね。で、体っていうのは、なんか違いを見つけたりとか、その体で特に起きていることっていうことを書くこともすごく大事なんですけど、私は何か体について考えることっていうのが、時間について考えることだと思いますし、で、生きることで、そして死について考えることだと思ってるんですね。で、夏物語で、やっぱりたくさん女性が出てきて、子供を産むっていうことについて、テーマを進めていきますよね。で、やっぱり、存在している人は全員、今のところは女性の体に関係せずに、この世界に登場してきた人っていないわけですよね。全員、女性の体から生まれてきたと、今のところはね。これからその科学が発達して、子宮バンクってね、できるかも、今すごく実験がすごく進んでて、それはわからない。でも、やっぱりその意味でも、女性の体っていうのは、やっぱり語られるべき、歴史と複雑さと、やっぱり、重要なね、人間の一側面だというふうに思っています。
体なしではやはり生きていられないっていう面がありますよね。今川上さんがおっしゃったのですごく面白いなって思ったのが、体について考えていくっていうことは時間について考えていくこと、まさにそうですね。夏物語の第1部から第2部にかけて、8年ですか9年ですか、時間が経ってますよね。その間に登場人物の人たち、夏子さんとか真紀子さんとか、それから緑子さんですかたちの体も変わっていますよね。あれは時の流れということですよね。そうですね。なんかやっぱり10年近く経つとこう一回りするというか、でそれで3人その大阪の家族、女性の家族がいて、こう3世代なんですよね。それがこう巡っていくっていう、そういう何かこう引いた時にもこうなんていうのかな、世代が一つ巡ってそれを3世代がこう移動していくっていう、そういう時間軸も感じていただけたらなというふうに思いましたね。そうですね。で今から10年ぐらい前っていうとちょうど関東大震災がありましたよね。2011年に関東大震災がありました。名前が東日本大震災。それからそのまた前1995年ですよね。関西のはい阪神大震災がありました。それから、阪神大震災、東日本大震災、それから今は2020年ぐらいからのコロナっていう、なんかそれぞれなんかものすごく大きな私たちの生活に直接、影響を及ぼすような変化がありました。川上さんもなんかこう生活への変化、それから執筆活動の変化、何かありましたか？そうですね。やっぱり何かこう、なんか今私45で、10年を、4クールやってきたわけですよね。4クール余りやってきたんですよね。で、やっぱりどの10年も全然違いますね。全然違っていて、やっぱりその時々に、切実なものがあったなと思います。で、やっぱり最初の10歳までは、やっぱりまだこう、あんまり主体性もないですからね。あとやっぱ記憶として思い出すっていう部分になってくるので、まだ遠い感じがするんですけど、やっぱりね、30代から今までの10年から15年っていうのは、私個人で言うと、やっぱり、出産を経験したこともありまして、やっぱり、こう、ものすごく、物理的に体が、大きく変化した。それをやっぱり、ちょっとこの10年の一番大きな身体の変化としてはありましたね。で、執筆は、小説とか文章を書き始めて15年ぐらい経つんですけど、ようやくこう、なんていうのかな、なんか全体のリズムとかコツがつかめてきたなっていう感じですかね。そういうふうに考えてみると生物学的に男の人っていうのはあまりそういう変化ってないんでしょうかね。どうなんでしょうね。もちろんそれは個人差があると思うんですけど、でもなんかいろんな人と話をする機会がコロナ以前とかあったじゃないですか。その時に、やっぱりね、女性は、なんだろう、毎月ね、生理があったりとか、あとそういう身体だけじゃなくって、やっぱり自分の身体の価値とか、自分の身体の主体性を見出す前に、周りからね、自分の身体にとやかく言われる経験って多いですよね。例えば、子供の時でも、女の子はいつか赤ちゃんを産むから体を冷やすなとかさ。で、ちょっとお尻が大きかったら、安産型だとか言われるんです、ありますあります。言われてね、それで、本当に子供なのに電車に乗ってても、たくさんの女の子が痴漢に遭うわけですよ。日本は特に本当に多いわけです。そうすると、なんかこう自分は自分として生きているのに、すごく、なんていうのかな、誰しも性的な視線からは逃れられないとしても、やっぱり、こう、女性は特有の、なんていうのかな、試練がありますよね。
それはあると思います。で、毎月血が出る。で、毎月痛みがあると。個人差はあるにしても。そして何か遠くに見え隠れする妊娠出産みたいなものもある。で、そういうやっぱり社会的な抑圧で物理的な身体的な内からも外からもっていうことですごく体っていうものをやっぱり女性の体っていうものを意識させられる機会は確かに多いと思うんですよ。で、男性はどうなんでしょうね。やっぱり男性も男性でやっぱり大変なリアルを生きてると思うんですけど、またやっぱり違う、方向性なのかなとは思いますね。川上さんの夏物語、あるいは他のお話も、女性の方と男性の方でなんか反応が違いますか？あるいは日本の読者、外国の読者でなんか反応が違いますか？夏物語は、いろんなテーマがありますよね。その貧困の問題であったりとか、女性がパートナーを持たずに親にどうやったらなれるかとか、あとそれからやっぱり物書きとして女性が生きていくとか、職を得てやっていくとか、いろんなことがあったと思うんですよ。ただその中の反応してもらうポイントが違うという印象を受けました。どこが違いましたか？例えば日本国内で言うと、結構男性の読者が多いんですよ。そうなんですか。多いんです。で、年齢層も40代、50代の人が多いんです。そのおじさん世代なんですか？いわゆるそうです、そうです。で、逆にもう出産とか一応終えて、子育ても一段落した、ご婦人、50代とか以上の方はあんまりお読みにならなかったんですよね。私その世代なんですけれども、読ませていただいてなんかもう本当に最後は涙が出てきちゃったっていう。なんかちょっとね、どっちかっていうとね、男女はいわゆるジェンダーで分けるといわゆる半々で、そう半々だったんです。で、ポイントとしては、やっぱりこの後のお話にもつながっていくと思うんですけど、日本ってね、今ね、すごくね、すごく外から見るとね、まだちょっとキラキラしてるように見えると思うんですけど、ちょっとやっぱりね、実情違うんですよね。日本のムードって違うんですよ。すごくやっぱり閉塞感があって、で、そこで、前ゆり子っていう登場人物が、いわゆるアンチナタリズム的なお話をするところがあるんですよね。夏物語の中で。これ以上、人を増やすっていうのが倫理的ではないって話をするところがある。で、国内では、やっぱりそこがすごくみんな反応してくれたところなんですよ。どんな風に？本当だよなと。でも本当にこんな風に、本当に、なんていうのかな。OK も取らずに、人が人をここに産んで登場させることの暴力性とか、そういう反出生主義って言われてる、いわゆるちょっと思想なんですけど、そういったものが結構この数年で日本でも結構認知度が上がってきていて、そのね、文脈でね、夏物語がね、生命倫理ですね。生命倫理的なところで、読まれた印象がすごくね、強いです。あと、やっぱり、で、日本ではやっぱりなんだろう、精子バンクってオープンになってませんし、やっぱり女性が一人で親になるっていうことのハードルがすごく高いんですよね。でそこからやっぱり今日本でもすごく熱くなってきたフェミニズムとの関連で読んでくれる方が多かったですね。そうなんですか。で海外はやっぱり日本人女性、日本における女性のリアリティ、あと貧困のリアリティっていうところをすごく中心に読んでいただいたっていう感触があります。なるほど。貧困っていうと本当に、特にコロナの後、コロナの前からもそうでしょうけれども、母子家庭だったりお母さんがパートだったり、なんかそういう家族の人たちにすごくしわ寄せがいってるっていう、なんかそういう話は海外でも伝わってきますけれども、やっぱりそういうところが閉塞感だとか
いうところにつながってくるんですか？あと、やっぱりそのコロナとかそのまあ感染症もそうですし、地震もそうなんですけど、なんか最悪、この数年、この10年単位で起きた最悪っていうのは、何かその新しく断絶を生んだりとか、新しく格差を生んだっていうわけではないというか、それだけではないっていう感じがするんですね。もう、この平成になってきて、この30年間で日本がずっとこう、なんていうのかな、こう蓄積してきた、ものがこう明るみに出たっていう感じを持ってるんですよ。だからもうずっと30年間こう賃金が上がってませんし、こう成長がないんですよね。ででもこうずっとこう私たちは内向きで内需だけでやってくることができたから、外に出ていくっていう必要性が今島国でなかったんですよね。でもそういう、なんていうのかな、メンタリティも養われなかったし、外に出ていかなきゃいけないというメンタリティもしっかり養われることがなかった。そして、でももう内需だけでは難しくなってきていると。で、物はどんどん安くなっていって、お給料もどんどん、まあ、減っていって、でも、成長がないっていうことをやっぱりみんな肌身に感じていて、あとは先細っていくだけだっていうムードが、やっぱりこの10年すごいあるんですよ。だから、そういうところにコロナが起きてしまったりして、だから今まであったものがよりくっきり、コロナっていうのはこうそういうのが目に見えるきっかけだったというわけですね。はい。だから、もう本当にお金がなかった人たちは、貧困に苦しんでいる人たちはさらに苦しむことになりましたし、ものすごくお金を持っている人たちはさらに富を増やしたし、全員本当になんていうのかな、こう、全員に打撃があったわけではないし、全員が苦しんだわけではないっていうのも、なんかその断絶を生んだ要因だと思いますね。全く、なんていうのかな、日本一枚岩じゃないんですよ。どこの国でもそうだと思うんですけど。そういう、すごくそれが色濃く出てしまった2年、この2年だと思います。その社会的な弱い人たちへの視線で、そういうのも名前が付けられない限りこう肌身で感じてるだけですと、なかなかなんていうんですか、社会的にこう議論されることもないですし、それがましてやこう海外に伝わるっていうこともありませんね。例えばオタク、一昔前のオタクなんていうのはこう名前がついて、それで海外にも伝わるようになった。引きこもりも同じですね。でもこういった今川上さんがお話になっているのは、そのだんだんと逼迫してきたそういう状態ってなかなか伝わりにくいですね。でそういうのがこう夏物語っていうような小説を通して私たちの身近に、感じて読むことができたっていうのは、とてもいい機会だと思います。ありがとうございます。だからなんか日本っていうのはイコール東京で、大きなイメージとしては日本ってやっぱり東京ですごく、まあ、清潔で食べ物が美味しくて、なんかみんな親切で、で、なんかこう、特にこう、みんな同じぐらい経済的な水準にあって、同じぐらい不幸で同じぐらい幸せっていうイメージがあったってよく言われるんですよね。海外のその作家とかいろんな人と話していると。でもやっぱりそうではなくて、それはやっぱり作られたっていうか、これまでみんながやっぱりそう見たい東京っていうか見たい日本だったと思うんですよ。で、女の人のイメージとかもね、なんか可愛らしくて、こう控えめで、こう、なんていうのかな、アジアの中でもやっぱりなんか日本人のね、なんか女性っていうなんかちょっと幻想があるわけですよね。でもそういったものがジャパンであり東京だと思ってた方からすると、夏物語っていうのはちょっとヘビーで、なんか、まずこういう暮らしがあったのかっていうふうに驚いていただけたっていうのは、ようやく、なんていうのかな、なんていうのかな、今の時代のエキゾチズムとかオリエンタリズムとかっていうところじゃないところから、読んでもらうことのなんかスタートに立てたのかなっていう気持ちにはなりました。
私ちょっと個人的なことを話させていただくと、私 Q ちゃんがすごく好きで、ギターを弾いて、で最後ははい、流しの、もうなんか Q ちゃん本当にこう体を張って生きているっていう感じで、多分なんかもう Q ちゃんあんまりこう普通に人とは話ができないような、なんかこう口下手なんだろうなとも思いますし、Q ちゃんみたいな人まだいますか？いますいますいますね。いますよね。あります。やっぱりね、住むところとかね、なんかね、やっぱり、違うんですよね。なんか、でもそれすごい隣接していて、やっぱりね、東京もものすごいグラデーションだし、だから、本当に一枚めくったらっていうところだと思います。でもそれどこの国もそうかもしれませんね。本当に。そうですね。ちょっと10日間とか2週間行っただけでは見えないような、そういうこう社会のなんて言うんでしょうね、グラデーション、深さっていうねですね。あと川上さんの夏物語を見ていてすごく思ったのが、声が伝わってくるなって、先ほどこう体っていうお話もされてましたけれども、声が伝わってくるなっていうふうに思ったんですね。でそれは登場人物がお話をしてるっていうわけじゃなくって、こう文章を読んでいるとそこにこう語りの声が聞こえるなって思うんです。で、どうしてかなって一生懸命考えて全然わからなかったんですけれども、一つは微妙なところで漢字ではなくってひらがなが使われているっていうところはありますし、でも話し言葉っていうわけでもないし、オノマトペがたくさんっていうわけでもないし、でもこう流れるような声が聞こえてくるなっていうことで、小説の中にも出てきた谷崎潤一郎を思い出しました。ありがとうございます。なんかそういう書くときに何か意識してらっしゃることってありますか？なんかね、やっぱり、文章、これが外国語でどれぐらい反映されるかはわからないし、またその言語でリズムっていうのはあると思うんですけど、日本語で、書くときはやっぱり徹底して、気をつけてるのはリズムですね。で、やっぱり日本語っていろんなリズムありますよね。音のリズム、あと目で読む時のリズム、で、目で読む時のリズム、森時さんがおっしゃった漢字だったり、ひらがな閉じ開きだったりとか、パッと見た時のなんか模様としてのリズム、いろんなリズムがあるんですよね。それをね、いろいろね、こうね、打楽器やるみたいな感じでね、なんか、同時にいろんなことしないといけないんですよね。日本語のリズムを成立させるには。で、そのリズムも、私がいいと思ってるだけで、そのリズムいいって感じてくれるかどうかわかんないじゃないですか。でも、やっぱり、気持ちを強く持って、自分がいいと思うリズムを、この文章が求めてるだろうと思うリズムを一生懸命考えて、作り上げていくと。だから、読んでくださった人が、こう、なんていうのかな、ボイスがある、その声が、登場人物のおしゃべりっていうのとまた違う、位相で、なんていうのかな、こう、語りの、語りの、なんていうのかな、ボリュームだったり、そういうのを感じてくださったって聞いたら、それ一番嬉しいですね。そういう、ご感想が本当に嬉しいです。なんかこう小説を読んでこう身体が伝わってくるっていうのは本当に稀な小説かなというふうに思いました。ありがとうございます。でその後、どうぞどうぞ。ごめんなさい。でその後で研究室で注文した日本文学全集でちょっとここ今日持ってきたんですけど、樋口一葉さんの役をされた竹比べを読んだんですね。そしてもう本当に意を強くしました。これやっぱり語りの文学だって思って。そうですね。そうです。私は本当に樋口一葉から本当に影響を受けてるんですよね。本当に強い影響を受けてると思うんです。で、もう樋口一葉が書くお祭りの前の準備とね、人々のね、充実度。ああいう感じでスナックを書きたいなと思ってたんですね。ああいう感じ、これだよみたいな。なんかもう、
こうカメラがね、一応とも誰でもつかないカメラがこう人々の入っていって、こう、なんかこう準備するんですよ。こうなんか作ったりなんだりして。で、こう行って、もう顔とかも笑顔とかも全部飛び込んでくる感じ。不安とか、もう、この間まで、その2時間ぐらい前まで喧嘩してただろうっていうような、なんか、その人々のね、みんなそこにいるもう生活とか、ちょっとした汗みたいなものもね、なんか全部伝わってくるような書き方を一応はしますでしょう。でね、ああいうんだよなと思うんですよ。風船の中にくじを入れた場面ですか？そうそう、ああいうとことか、なんかスナックのね、ああいうどうしようもない感じとか、この、バスへのスナックの。バスの感じの、でもこう、活気があって、充実してるっていう。もう生きてるって感じですよね。本当にああいうのをどうしようもない。ああいうのを書きたいですね。いやでも分かりませんけど本当に伝わってきて、いやこの人たちお金ないけど生きてるなと。うちの近くにも私が生まれ育った町に家から5分ぐらいのところにもやっぱりそういう家族住んでたんですね。男の人がいなくておばあちゃん娘さん子供って3世代で暮らしていて、で夜の仕事をしてるって周りの大人たちは言っていて、でもなんかワンちゃんも飼ってて楽しそうで、なんかあんまり話しない方がいいよっていう感じなんで。そういうやっぱりなんかこうなんかそこにしかない性っていうのが絶対あって、充実とかの、それをやっぱり書きたいですよね。なんか弱いけれども生きているって。でそこになんか一つ、そうですね、エネルギー、なんか一つの充実感がある、ね、体を張ってキューちゃんみたいに生きているっていう、そういう充実感ですよね。なんかかえって私たちにはないものを持ってるっていう、そういう感じ。そうですね、そうですね。ありがとうございます。お時間、だいたい伺ってたお時間に来てしまいましたので、これでお話終わらせていただきます。ありがとうございます。続きはじゃあスロベニアで。ぜひです。楽しみにしています。Dober večer. Lepo pozdravljeni na Fabulinem literarnem večeru, na katerem nocoj predstavljamo ustvarjanje japonske zvezdniške pisateljice Mieko Kawakami. Avtorica se zavoljo problematike s potovanji današnjega večera ne more udeležiti osebno, zato smo pripravili dogodek hibridnega značaja, ki ga bomo pričeli z buto plesnim performansom v izvedbi Darinke Pilari. Temu pa bo sledil virtualni pogovor z avtorico, ki ga bo vodila Nagisa Moritoki Škof. Pogovor se bo osredotočil na avtoričin roman Vsa moja poletja, ki sta ga v slovenščino prevedla Nina Habjan Villarreal in Domen Kavčič, skozi katerega japonska avtorica z izjemno globino in čustveno neizprosnostjo izrisuje podobe sodobnega materinstva, rojstva, integritete ženskega telesa, svobode in sprejemanja težkih odločitev v sodobnem svetu. Delo, za katerega je značilen eksperimentalen in poetični jezik, je bilo leta 2020 uvrščeno med 10 literarnih vrhuncev. V letošnjem letu pa se je avtorica uvrstila tudi na shortlist seznama mednarodne nagrade Booker. Za izgradnjo današnjega dogodka se zahvaljujem našemu koproducentu festivala, Cankarjevemu domu, in veleposlaništvu Japonske v Sloveniji za njihovo podporo. Kot ste morda opazili, letošnja Fabula se počasi poslavlja. Ob tem vas vseeno vabim na še nekatere zaključne dogodke letošnjega festivala. Že jutri na slavnostni zaključek festivala v Kopru, ki ga bomo začeli ob 8. uri na temo jezik, sredstvo ranljivosti in opolnomočenja z avtoricama Brino Svit in Majo Haderlap. Nato v naslednjem tednu, 21. aprila ob 11. uri v Domu za starejše občane Fužine bomo predstavili poseben interaktivni stol Fabula Fotel, ki bo tudi po koncu festivala v domove za starejše občane prinašal zvočne knjige in literaturo iz celotnega sveta. In seveda potem za čisti zaključek letošnje Fabule, konec aprila,
Fabula v teoriji. 29. aprila v živo z nigerijsko avtorico Chimamando Ngozi Adichie in virtualno žal zaradi zdravstvenega stanja z pogovorom francoskega sociologa in filozofa Didier Eribona. Prav tako vas ob koncu dogodka vabimo v našo pop-up knjigarno, ki se nahaja tam, kjer najdete letošnje fabuline žepnice in kataloge založbe Beletrina. Želim vam lep večer in hvala za vašo pozornost.
Thank